広瀬香美、あ、広瀬一家の、うん、アジト的なとこですかね。うん、小汚い庶民派、ね、さあどうぞ兄貴。前回のやりとり知らんすもんね、宇佐美は。何が起こったんやと思っとるやろね。な、え、ちょっと頭、そいつバカだれ。そいつとは何じゃ。わしの兄貴じゃ。これからは桐生の兄貴と呼べや。はそりゃそれの流れを知らんすね。ここがわしら広瀬一家の事務所ですけ、遠慮のをやってつかさい。あの頭、舛添の親分にさらわれたとか飯野さんに聞いたんすけど。何ボケっとしとるんじゃ、ゆうた。はよ酒でも出せや。え、はい。なんだろう、お、うん、なんじゃ、おやさん来とるか。ええ、暇だからって。グッドタイミングじゃ。兄貴、うちの親父紹介しますけ、奥へどうぞ。おい南雲、杯受けろなんて言わねえだろうな。挨拶だけだぞ。わかってますって。ま、どうぞ。おやさん、失礼します。おう、たけしさん、うん、パフェ。また病院抜けてきたんですか。ええんですかよ。大丈夫だよ、医者もグルなんだから。広瀬、通る、通る、通るかな、うん、俺ね、車で事故ったっつって保険金もらって入院してんの。本当は全然悪くないんだけどさ、寝てるだけで金入ってくんで。兄貴、わしらの親父で広瀬ですわ。昔陽明連合会と近江連合で勝ち合った時は最前線で爆弾投げてたっちゅう人ですけの、親さん。もう昔の話だから。おい南雲、もっと言えよバカ野郎。あ、いや、まあその前に客人をご紹介させてください。こちら東京からいらしてる桐生さんです。今後しばらくこの事務所にも出入りしますんで、お見知りおきください。さあ兄貴。桐生一馬です。お初にお目にかかります。まあうちもヤクザだけど、ゆるくやってるところだから、東京の極道から見たらあれだろうけど。いえ、俺は仇で。あれ、あ、そう。いや、俺はてっきりなあ。いや、こちらの兄貴は極道顔負けの器量ですけん、おやっさんがそうおっしゃるのも無理ないですわ。お、そうだ南雲、お前上納金どうした。もううち金ないよな。上の筋から何か言ってきてないの。まあそっちはわしの方でうまくやっておりますけ、おやさんは気になさらんで使わせ。あ、そうならいいんだけどさ。おい、ゆうた、頭おるか。頭、ちょっと見てきますけ、兄貴も。ああ、おやさんはキルのこと知ってるんですかね。どうなんだろうね。お初に、そうか、おやさんから知っとるかもしれないね。微妙だな、今のやつは読めんすね、やっぱ。そう、そうやね。なんなら、客人の前でみっともないじゃろうか。お、どうしたんじゃ、高城ら、鼻血でとるで。松永の兄貴が、店の客に袋叩きに追うとるけ、はよ、助けに行かにゃ。客に、もう客にスコスコにやられた。ああ、何があったんじゃ。飯がまずいとか
女がブスで料金が高いだのグダグダ因縁つけてきよってからに。なんじゃ全部ほんまのことじゃろうが。じゃけど今日は松永の兄貴頭に血のぼらして客を殴ってしもうたんですわ。なんでそがんなことするんじゃ。店のもんが客殴ってどうするんじゃ。あれです頭、今日俺らそこの桐生さん一人にボコられたじゃないですか。それが町の噂になってるらしくて、で松永の兄貴組やおやすさんのことまでバカにされて切れたそうなんです。ゆい南雲が悪いっすね。そんなんで客殴っとったら商売にならんじゃろうが。悪いのは松永じゃ、殴らせとけ。いけんですって。相手は荒っぽいのが10人はおって、もう誰も止められんのんです。頭、早く行って松永の兄貴を助けねえと。ええからほっとけ。おう、それより高城、こちらはわしの兄貴で桐生さんじゃ。お前もよう顔を覚えとけ。もうええわ、わしらだけで行きますけん。ユータ、行くぞ。わかった。ったく、すんません兄貴、あいつら礼儀っちゅうもんを知らんけ。本当にほっといていいのか。さっきの若いの土葬を持ってったぞ。いや、ええんですわ。ほれ兄貴覚えてます？野球の時雄太ともう一人おった松永って。確かにお前を入れて3人いたな。その松永に任せとるモレノいう店があるんですがの、客のクレームでよう揉めよるんですわ。言うたらうちの日常業務っちゅうわけで。モレノって店は近くなのか。え、まあスナック街からアーケードに抜ける手前ですがの。よし行きましょう、うん、話にならんすね南雲は。そうだね。兄貴どちらへ。どちらよ、もうクソもねえやろ。この状況見てね。いやーすごいな、うん、仕上がりがすごいですね。そうだね。南雲くんどうしまったよね。南雲くん、あっここか、行けなかったとこだ。なるほどね。ここがそうだったんだ。そうかそうか、モレノ。どうやっても入れんかったもんね。そうやね。おお、あー、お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 ー。姉ちゃん、あんたほんまにブサイクじゃの。やめてって。じゃけど父はなかなかのもんじゃ。いいよ。のう。うちはそんなんじゃ。脱げ。のう。反撃。客に向かってよう手出したもんじゃの。おお。踊らみたいなチンピラ。なんぼでも海に沈めじゃる。うっせ。お前らいい加減にしろ。損口の聞き方はなんだ。なんならですね。ね。最近お気に入りの、はい、なんなら。おう、本当普通の人だぽいですよね。お店は今取り込み中じゃけ、帰れ。回り右じゃ。いや、筋もんかもしれないですよね。うん、おお、なんじゃ悪い。お前らと同じこの店の客だ。はあ、俺もせっかく楽しもうと思ってきたんだ。もう少し行儀よくしてもらえねえか。おっさん、よそもんじゃろ。何も知らんのに格好つけてからに。わしらの行儀がなんじゃい。はあ、またあのおっさん。あれ、さっき頭が兄貴とか言うとった。おう、このおっさんがわしらに行儀を教えてくれるらしいで。ほいじゃが、その前にこの町の流儀を教えちゃろうかいの。離れてろ、もう大丈夫だ。よっしゃ、やったれ。普通に町のもんなんすね、じゃあ。ねえ、すごい、どんな流儀や。よっぽど警察に行きたいんですよね。めっちゃ怒ってる。巻き込まれるな、これ。カリーン。
なんかそこら辺のアイテム使えるかあの、すぐ使えてくれるそうそうそう、おー、いいね、いいね、なんか、一石的なもの、バーカウンターの一石的なものをおーい、しゃあ、おー、痛い、それ痛いよ、あー、それ痛い、ハイタラ、あ、もう終わった、あ、終わったえ、どっちかおらん、どこかいるかこいつで終わりやん、あ、あげだけ全然返したことないちょもうちょっと、もうちょっと歯応えになる歯応えゼロやったね。なんじゃあの人は。いやーさすが桐生の兄貴じゃ、お見事大統領じゃ。ずいぶんのんびり来やがったな南雲。わしが仇の客殴るわけにはいかんですけ、堪忍して使うさい。ちょっとふぬけっぽいですね。なんかね、うん、はい、だっておお松永弟子でした。お前大丈夫、弟分がね、はい、弟分がいや心配したんで。よかったの荒くれともは桐生の兄貴が追っ払ってくれたんじゃなんかスネ夫感がよー礼を言うとけ。ちょっと一発殴られるんじゃないですか多分。そうか、桐生、お踊れ野球の時の。ああ、もうええ松永、今人はわしの兄貴になったんじゃ。組の事務所にも出入りするけ、お前らもこれからはそのつもりでいろやな。何言うとるんですか頭、そがーな話ないでしょ。勝手に何やっとるんですか。バカだれ、昨日の敵は今日の兄貴じゃ、機嫌ようせえ。それともわしの言うことが危険ちゅうか。おいじゃったらわしらの立場はどうなるんの。昼間頭がこいつに喧嘩ふっかけたのに突き合わされたんで、それを組の頭にコロコロ態度変えられちゃわしらついていけんでしょうが。この恩知らずが、誰が今お前を助けてくれたと思うとるんじゃ。桐生の兄貴がおらんかったら踊れらどがーな目に遭うとったかわからんで。お、ここはわしの店ですけ、余計な口挟まんで使わさ。なんがわしの店じゃ、わしが踊れに任せてやっとるだけじゃろうが。それにの、さっきの客の中に造船所のもんもおったろ。あいつらに手出すのはご法度じゃ言うとろうが、連中がその気になったらわしらの組あっちゅう間に潰されるぞ。あ、それでおやっさんに顔向けできるんか。あの頭、あ、ちょっと兄貴、どこ行かれるんで。紹介がまだ済んどりませんが。スナック清美に子供を預けたきりなんでな。悪いがもう行かせてもらう。ああ、じゃったらまた明日事務所に顔を出して使わさい。いつまでも待っとりますけ、兄貴の都合のええ時に。ああ、そうだな。兄貴お疲れした。どうか気ぃつけて。情けねえな。まったくじゃ慣れたもんなんかな、あの二人からすると。あ、そういうことか。しょうがねえなと許してくれるんかな